According to a legend in Mesopotamia, Inanna's eyes were flaming red. Mystery of Himiko, Japanese queen. Who was she? And where was she from?If you wait for perfect conditions, you will never get anything done. Keep on sowing your seed, for you never know which will grow. Perhaps it's all will. Then Albert Einstein also wrote, A person who never made a mistake, never tried anything new. アインシュタインはこう書き残しています。完璧になるまで待っていてはいけない。もしそうなら何も成し得ないであろう。種はどんどんまけ。どれが育つかわからない。あるいはすべてが育つだろうと。だからアインシュタインはこうも書き残しています。失敗をしたことのない人というのは何も新しいことをしようとしたことのない人だと。今日は神々の目の色をテーマにこのアインシュタインの言葉を考えてみたいと思います。神々の目の色です。が、こと古代文明の謎を解くにあたって、色ほど難しいテーマはありません。資料も少なく、長い年月の間に色そのものが退化してしまっていることが多いからです。実際、私が知る限り、色、特に目の色についての研究をした研究者はいません。目の色です。で、この動画の中では、もう一つ別の角度からですね、イナンナの謎について考えてみたいと思います。今ご覧いただいているのはですね、月の女神、イナンナということになります。中小和の視線がですね、月の神であったということを受け継いでですね、イナンナもこのような、まあ、奇妙な被り物を被ってですね、表現されることも多いということです。で、このイナンナの下の像に注目してください。頭に月の冠をかぶってますから、イナンナです。で、顔を見ていただきたいんですけども、目は赤いですね。しかし、今日のポイントはここではありません。この顔に注目してください。で、イナンナはですね、一般に燃えるような赤い目をしていたと言われています。まあ、それはさておきですね。この顔に注意してください。鼻と口に注意してください。つまり、のっぺらぼうだということですね。で、これはあえてこのように表現したのか、あるいは実際にイナンナがこのようであったかということについては、この段階ではわかりませんけれども、左の写真はですね、コラレス、1977年のコラレス、敵対的 UFO 襲撃事件の時に、まあ、撮られた写真で、まあ、それが現在ですね、こうしてリークアウトして私たちが見ることができます。で、この左の顔とですね、右の顔を見比べてみてください。目は、まあ、目ですよね。ところが、鼻と口を見ていただきたいんですけども、何かしらこうマスクをかぶっているような、あるいはビニールのカバーをかぶせているような表現になっています。これは偶然の一致なんでしょうかということになりますけども、この両者の間には接点はありません。右はメソポタミアのイナンナ像です。左は1977年コラレス敵対的 UFO 襲撃事件の時に撮られた写真です。で、この両方を比べてみるとですね、つまり、鼻と口がないという点でですね、この両者は同じということになるわけです。で、左が、まあ、右がですね、イナンナですから、左もイナンナということになります。In November 1977, so-called hostile UFO attack incident occurred on Colorless Island, Brazil. At this time, nearly 40 of the inhabitants of Colorless were injured and 2 were killed. After the UFO's attack, which lasted a few months, residents of the island left Colorless. So, the Brazilian army is investigating the incident in detail, but the photos I'm showing to you have been leaking out. One of them is this photograph in which we see a man whose hands seem unusually large
However, this photo reminded me of the statue found in Caucasus. The statue is also strangely expressed in hand, and its face is very similar to the statue of Inanna found in Sumer. And the Inanna statue and the Japanese Jomon Inanna statue have a common swirl pattern on the head. Thus, four faces are connected. A photo taken in the Corrales incident, a statue found in Caucasus, Inanna statue of Sumer, and Jomon Inanna statue in Japan. In other words, I say, these four people may be one goddess, Inanna.1977年11月にブラジルのコラレス島でいわゆる敵対的 UFO 襲撃事件という事件が起きています。この時コラレス島の住人のうち40名近くが負傷し、2人の人が殺されています。また数ヶ月続いた UFO の攻撃により島の住人たちが皆コラレス島を去ったといいます。で、その事件についてブラジル軍が詳細に調べていますが、今皆さんにお見せしている写真が外部に漏れ出た写真ということになります。その中の一枚に手が異様に大きなエイリアンと思われる人物が撮影されていましたが、この写真はコーカサスで見つかった像と大変よく似ています。その像も異様に手が大きく表現され、その顔はシュメールで見つかったイナンナ像と酷似しています。そしてそのイナンナ像と日本の縄文イナンナ像には共通して渦巻き模様が描かれていました。こうして4つの事実がつながりました。コラリス事件で捉えた写真、コーカサスで見つかった像、シュメールのイナンナ像、そして日本の縄文イナンナ像です。つまりこれら4つの人物は一人の女神イナンナということになるのではないでしょうか。広島市浜松市ジャパン もう一度最初から説明します。これがですね、コーカサス、つまりエルブルス山のふもとで見つかった像ということになります。手が異様に大きいですね。で、手が前の方に出てるのかなと思うんですけども、頭のところでくっついています。で、左上の写真を見ていただきたいんですけども、手が大きいですね。ということは手をですね、カメラの方に差し出しているのかなというふうにも考えられますけども、腕を見ていただくとわかるんですけども、そうであるならばですね、腕も同じように太くなっているはずなんですよね。ところが腕はそれほど太くない、まあ均一だということですね。ということはですね、やはり左上の像もですね、写真もですね、に写真に写されたこの人もですね、手が異様に大きいということになるわけですね。その人物と
公開されて見つかった像を比較してみてください。酷似してますね。そしてその右、これはシュメールで見つかっている異難な像と認定されている像ですけども、顔が一致している。そしてそれには渦巻き模様が描かれているということですね。これが渦巻きというのは異難なのシンボルマークということになります。そして縄文異難なのヘルメットの側面にもですね、やはり渦巻き模様が描かれているということです。こうしてですね、4つの事実がつながったということはですね、逆に考えてきますと、1977年に起きたコラレス島で起きたですね、つまり敵対的 UFO 襲撃事件の時に撮られた写真のこの人物は、イナンナもしくはそのイナンナと関係のある一族の、まあ一族と言いますかね、エイリアン一族の誰か一人の写真ということになるのではないでしょうか。まあ、とにかく異様に手が長いということ、指が長いということですね。そして一方でですね、いわゆるイシュタールの手という像も見つかっています。まあ、イシュタールイコールイナンナイコール、まあ、マリアということになっていくわけですけども、まあ、人間のものの握り方とは違うということですね。5本の指がですね、並んで、まあ、物を掴んでいる様子を表したものだということですね。で、右のような手であるならばですね、やはりそのように物を掴むだろうと思われますし、左上の写真をもう一度見てください。同じような指をしているということですね。つまりこれがイナンナ・マリアのシメール。まあ、イシュタール名もありますけれども、の手ということになります。まあ、そういうことをですね、ご承知おきの上、もう一度ね、縄文イナンナの私の動画をご覧になっていただきたいと思います。縄文イナンナ、まさに縄文イナンナということになるわけですけれども、決め手はこの渦巻き模様と、それからこの縄文イナンナのですね、ヘルメットの側面にはですね、15という数字が書き込まれていました。さらに言えばですね、イナンナ、は日本語式に読むとですね、177、すなわち、イナナになります。で、1たす7たす7はですね、バビロニアの非数日によればですね、15になります。つまり、イナンナの神聖数ということになります。こうして、イナンナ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 と4社がつながっていくということになります。で、もう一つ付け加えるならばですね、どうやら、あのコラレス島の沖合あたり、すなわち、西極点あたりにですね、現代に今もひょっとしたら、イナンナが住んでいるということになるのではないでしょうか。というのはですね、この動画の、まあ、ここまでのですね、補足的な、まあ、意見という、私の意見ということになります。続きましてですね、イナンナイコール、まあ、縄文ヴィーナスことですね、イコール、縄文イナンナ説の動画を、まあ、どうかご覧になってください。Bye for now. Joshua J. Mark writes about Inanna or Ishtar in Ancient History Encyclopedia as follows. Inanna was the foremost Sumerian goddess, patron deity of Uruk. Her name was written with a sign that represents a reed stalk.Tied into a loop at the top. This appears in the very earliest written text from the mid-4th millennium BC. She is also mentioned in all the early god lists among the four main deities along with Anu, Enki, and Enlil. In theRoyal inscriptions of the early dynastic period, Inanna is often invoked as a special protectress of kings. ジョシュア・ジェイ・マーク氏は古代歴史百科事典の中でイナンナ・イシュタールについて次のように書いています。イナンナはウルクの女神でもあり、シュメールの第一の神である。その名前は頭の頂上に足の渦巻きで描かれた草の絵を示す印とともに書かれている。そのことは紀元前4世紀中期の最も初期の文献にも現れている。イナンナはアヌ、エンキ、エンリルの神々と並んで4人の中の1人の主神として語られている。初期王家の王室文書によれば、
イナンダは王の特別補佐官としてしばしば選任されていると。広瀬林浜祭りジャパン。ここで重要なことは、葦の渦巻き模様は、イナンナのシンボルマークであったという点です。つまり、そのシンボルマークが、長野県茅野市で発見された縄文ヴィーナスなる土偶がイナンナ、つまりイシュタールであるという私、林博の縄文土偶イナンナ説を裏付ける物的証拠の一つということになりました。